大型で非常に強い台風11号は東シナ海を北上していて、高知県には明日明け方から朝に最も近づく見込みです。県内は大気の状態が非常に不安定になり、今夜初め頃から明日昼過ぎにかけて雷を伴った非常に激しい雨が降り、大雨となる恐れがあります。1時間の予想雨量は多いところで今日は50ミリから60ミリ、明日は70ミリ、明日午前6時までの24時間に全域で250ミリとなっています。また、この大雨の影響で JR 予土線の窪川江川崎間の上下線で運転を見合わせています。